お乗りください。お年寄りやお子様連れの方は、エスカレーターをご利用の方はハンドレールを持って足元の黄色い線を踏まない。あ、すいません。はい、お願いします。はい、どうも。いってらっしゃいませ。ありがとうございます。北九州新門司港19時50分出港、大阪南港行きフェリー福岡でございます。大阪南港までの所要時間は12時間40分で、明朝8時30分到着予定でございます。お車でご乗船のお客はい、それでは名門大洋フェリー2便ですね、福岡、簡単にお部屋紹介したいと思います。はい、まずですね、扉入ったところですね、こちらは照明がありましてですね、こちらはエアコンと個別にあるのはいいですね。そしてね、こちらは船内放送の音量調整ですね。はい、そしてこちらは、ゴミ箱ですね、2つ分けるようになっておりますね。はい、そしてこのお部屋にはね、洗面ついてます。はい、お部屋にね、水回りがあるとね、手を洗ったり歯を磨いたりとっても便利なんです。はい、そしてね、こちら備え付けですね。はい、タオル、名門さんタオルですね。そして歯ブラシとコップが1つありました。あ、ここにもね、照明がありますね。はい、それではお部屋の方入ってみましょう。はい、まずこちら、はい、テレビですね。とても見やすいです。寝転がった方が見やすいかな。そしてね、こちらはデスク周り行ってみましょう。はい、椅子はね、結構しっかりした椅子が置いてありますね。で、ティッシュペーパーと、リセッシュファブリーズかな。そして各種ご案内がありましてですね。はい、お茶セットがあって横には和久子さんでございます。はい。はい、もちろんね、このお部屋は禁煙となっておりまして、なんかこのテーブルライトをね、動くんですけどね、結構壊れやすいかもしれませんね。あまり触らないようにしておきましょう。はい、続きましてはですね、こちら、ベッド周り行ってみましょうか。はい、ベッド周りにはですね、まずスリッパ使い捨てですね。そしてね、こちらはナイトウェアとなっております。浴衣じゃない方がね、いい時もありますよね。あ、シティラインです。はい、なんか嬉しいですね、シティラインでね。で、まあね、もうこの服装ではね、まああんまり船内うろうろしないでねということでしょうか。はい、そしてね、枕です。はい、結構いいですね。こっちはね、なんかしっかり硬くて、こっちはぐっとなんか低反発っぽいんかな。うん、いい枕です。そしてね、掛け布団、はい、初めにちゃんとセットされておりました。はい、そしてね、こちらはハンガーがまずベッドの横にありましてですね。はい、もう一つハンガーありますね。
はい、というわけでお部屋戻ってきましたけどもですよ、お客さんいっぱいです。今日火曜日ですよ。火曜日ですよ。いやー、まあね、予約状況とか見てるとなかなかねすごい状況だなとは思ってたんですけども、もう平日でもこれえらいことですね。まあそれではね、ちょっとねレストランちょっと混んでたんで先にビールをプシュッといきたいと思います。はい、なんかねいい感じ泡出てますよ。それでは、生ビールの美味しい季節になりましたね。今日はね一人旅なんですけどもね、前回ねコメントとかでね、名門大洋フェリーに乗ってきましたよとかねコメントでいただきましてですね、嬉しいですね。なんかレストランでソフトクリームのところでね私がいるかなと思ってくれてたりとか、もう本当にねいつも温かいコメントありがとうございます。私がねいたらねもう本当たわ盛りさせていただくんですけども、まあタイミングもねありますからね。いやね本当ねちょっと寒いかなと思ってね、ちょっと厚手のズボンに長袖、そしてジャンバーを着てデッキ行ったんですけども、汗かきました。もう本当ね半ズボンでもええんちゃいますかね。それではそろそろレストラン空いてるかな、行ってみたいと思います。
ベックだね。カップ男子に入るよ。女の子やったらすぐやるそうですね。女の子やったらすぐそうです。うまそう。なんかタコとかさ、こうある。あれ？
お疲れ様でございました。本船ただいま大阪南港へ着岸いたしました。徒歩でご乗船のお客様、ただいま下船を開始いたしますので、船の進行方向に向かいまして案内所横右側にかかりました人道橋より下船くださいませ。